長塚育子は、日本の政治家。元神奈川県伊勢原市長。元伊勢原市議会議員。神奈川県中郡伊勢原町出身。曾祖,祖父、祖父、父親は、伊勢原の村会議員、町会議員、市議会議員を務めてきた。伊勢原町立伊勢原小学校、伊勢原町立伊勢原中学校。 神奈川県立平塚港南高等学校卒業。1976年3月、早稲田大学第一文学部卒業。同年4月、外国雑貨輸入販売会社に就職。1983年12月、同社を退職。2003年、新規6期目を目指していた父親が病で倒れ、立候補を断念。同年4月27日に行われた、 伊勢原市議会選挙に後継として、無所属で出馬し、初当選。2004年9月26日執行の伊勢原市長選挙に無所属で出馬し、初当選。同年10月、市長に就任。2008年9月21日執行の市長選に、出馬し、2期目の当選。2012年9月23日執行の市長選に、出馬するも落選。 前神奈川県議会議員の高山松太郎に市長の座を譲った。候補者3人の得票数は高山16,334票、長塚15,515 15票、宮川和彦1,994票。お笑いコンビのツインズの2人は実の息子。ありがとうございます。